全世界の皆さん、ペコリペコリペコリ、こちらは鹿児島南日本放送のスタジオです。はい、私はたった今放送が終わったうねうねウィークエンドというラジオ番組のパーソナリティを務めています、うねのよしひろです。よろしくお願いします。うねちゃん、うねちゃんです。うねちゃんと呼ばれております。そしてパーソナリティ笹田美希でございます。よろしくお願いします。笹やん、お願いします。笹やんと呼ばれていますそして今日も外は暑かったです。中継レポーターのスマイリー園田です。おかえり、おかえり、どうもご苦労様でございました。ペットです僕が。そうです。そして番組を支えるスタッフ諸君です。長時間の放送ご苦労だよ。よ、お疲れ様でした。今日また女性密度が高いが、ね、だけ男がおるな、はい、重さい男がいます名前は何というのか。名前はデカ長と言います。デカ長ということで。デカ長です。デカ長、デカ長、ニックネームはデカ長。さてさて、ただいまですね、9月4日の夕方5時を少し過ぎたところです。はい、生放送が終わった後ユーストリームを使いまして生でこうして動画を配信しております。生で題しまして、おまけのうねうねザ・ザ・ムービー。ちょっとずれてしまいました、はい、これが生ゆえんです。はい、ね、この後はですね、繰り返しまたこの映像を見ていただくことができますので、うねうねおまけザ・ムービーの MBC ラジオのホームページ掲載のバナーをクリックしてくださいね、うん、そしてこの動画は YouTube でも配信しております。もういろんなことを駆使してですね、すごいですね、世界に、ね、うん、皆さんに向けて、まあ、情報発信してる。またほんまに来ない、え、あのオファーが。まだですね、世界制覇まではまだしばらくかかりそうですよ。そうですか、うん、気長にお待ちしております。さあ今回のテーマは、はい、過ぎたるは及ばざるが如し、うねうね度が過ぎた話やったな、うん、結構面白いのが来ましたけれども。面白かったですね。私は共感を得ることがたくさんありました、ね、そうでしょうね、度が過ぎる人なので。でもスマイリーの話聞いてたら、みんなやっぱりあの替え歌のほら、はいはい、全部あれほんまのことでしょ。ああ、僕は事実に基づいた替え歌を作ってますから、そうですよね、はい、ということはあなたはもう人生そのものが度が過ぎてるわけですよね。そうですね、ねえ、やっぱりほら、もうやっぱりいい加減なところでこうちゃんとしとかないと、やっぱりお金も足りなくなるし、体力も、ね、そうですね、あのそろそろほらメールに行った方がいいかもよ。あ、説教を始めた、ね、メールいただいております。リスナーさんからね、マジで説教してるんで、はい、うねちゃんも度が過ぎてますよ、急いで参ります。ラジオネームポチに願いをさん、はい、僕がまだ中学生の頃の話です、うん、学校生活の一大イベント席替えにて、僕は好きな子の隣をキープしようと抽選の結果、彼女の隣になっていた男子に、はい、席の交代を持ちかけました。おー、すごいな、ところがその男子、はい、せっかく丸々くんの近くになったのにとごねだしました。はい、分かった、なんとかするからと頑張って調整を重ねた結果、うん、席替えの結果から半分近くが僕の手によりシャッフルされていました。悪、もはや席替えブローカーです。経緯を知った先生の指示で席替えは無効になるし、結果的に好きな子をクラス中に公表しただけの哀れな結末となりました。今思い出してもあれはやりすぎでしたねと。あのね、こういうのはね、うん、その無理やりはいかんのですよ。そうですね、その時のその運というものを、うん、まあ、つまりありていえば彼女とご縁があるかどうかを測る、うんうん、そういう意味で、うん、もうこれはもう運を手に任せるという素直な心が必要だった。そこに人意を介在させたのがこの人の失敗で、まあ大体こうやって失敗してかかるんです、うん、こういう人は、いらんことしてね。そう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 、飽きませんよそういうの。君らもその席替えの思い出とか何かありますか。なんかちょっと遠いかもしれんけど、田島さんありますか。なんか30代席替えですか。あのよく教卓の真ん前になることが多くて、はいはい、そこで教科書を開きながら、うん、いびきをかいて爆睡してました。先生あんまり気がつかなかったりなんかして。先生わかんないです。真下は見えないので。そうなんですよね、そうですね、前から3列目4列目ぐらいが一番目立つのかな。そうなんです、そうなんですね、僕もいつも教卓のど真ん前に座ってますもん。わざと自分で、あの、はい、志願して。足が短かったから。ちゃうわ。ほら。マジだマジだ。誰かドンキのようなもの持て。ドンキのようなもの。あ、これだ。これこれこれ違う違う違う。これこれ木やから痛い痛い。下克上です。いや本当にね、あの先生の教卓の前は、うん、通称ロイヤルボックスって言うんですけど、目立たないんですあそこ。あのちょうど四角になって。
もうグースかグースかでしたね。寝られるね。はい、そうか。でしたでした。なんか他にその席替えてなんか。男の子は。山崎さん、ね、なんかやっぱり僕は教室の一番後ろの窓際の席っていうのが、うん、やっぱちょっと。憧れの場所みたいなところになって、それ将来を暗示してるのかそれは。窓際席ね。それは困りんですよ。困りんですけど。困りん。困りん。困りんですけど。困りん。困りん。困りんですけど。はい。そこに座って、はい、でこう授業中に先生から隠れて何かしらを食べるっていうのがみんなからこう尊敬される要素みたいな。あ、そうなんや。尊敬。で彼女どうなんやったよ、うん、そうそうそう、だいぶ撃沈してたけどね、まあ、全然彼女できてへんってなかったし、彼女は、はい、そうですね、キャ彼女って誰キャ彼女はごめん、これ以上突っ込んだらもう今全世界発信や、困りんです、困りん、困りん、来週のテーマに行きましょうか来週のテーマにもう行きますか、はい、よろしいですか、はいはい、9月11日のテーマですけれども、知られざる真実の姿、そうだったんだ話です。前もって言っておきますが、次回は特別番組のため午後1時からの放送になりますので、そうなんです、そうなんです、はい、お気を付けください、はい、さあそのへーそうだったんだっていうのはどうでしょう、うん、結構ありますよね、はい、僕はもうこう見えても人見知り、人しびりちゃう今日だから変な言い間違いが多いですね、これ今日は人見知り、人見知り、人見知りなんですけれども、人見知り、ね、見ただけで分かるっちゃう話は、なんかそれ変そうだったんだ、なんかありますか、その A 徳さん、B 徳さん、C 徳さん、誰ですか、ね、お酒は怖いなって思ったんですけど、自分ちょっと記憶がなくな、高校のクラス会、大学の時に高校のクラス会、びっくりした、ひょっとして放送できないから名前からもうあかんでみたいな、大学の時に高校のクラス会があって、その時にごっちゃごちゃ飲み方を知らずなくて、ごちゃごちゃ飲んでて、そうなんですよ、でちょっと記憶がなくなって、あとは友達に聞いたら、ちょっと私ちょっと絵頭をちょっと絵頭2時50分です絵がちょうどやってはったんですか、何で上半身脱いで、いや脱いではなかったです、脱いでない、それはなくなくて、ずっとこうやって、でもそれ以来クラス会に行けてないって、へじゃあ来週から英徳さんのことを絵が徳と呼びましょう、絵が徳、はい、それ絵が徳、なんか他にないですか、へそうだったんだ、なんかない、ペコちゃんなんかない、高校の時の先生が結構みんなからクールでかっこいい先生って思われてたんですけど、もうある時に授業の時にこう英文をみんなこう読んでて、先生が見回りしてる時にパッて男の子を何か気づいたのか知らないんですけど、お前のヒゲ超青いなって言ってジョリジョリし始めたんですよ。そんなクールなイメージの先生が急にそんなドエスな、ドエスな、ドエス、その男の子を何をするどうすることもできなかったらしくて、ただこうやらジョリジョリやらフェチなのかも先生。それちゃんとした学校ですか、うん、ペコちゃんの学校おかしな学校やね、いつも話聞くとおかしいですよ ね、 学校ですよね、まあよかったわそれけど、なんかそういう変な学校、楽しい先生だった、楽しい、そっかそっか、うん、そうか、まあそれよかったな、でも並走だったんだわ、うん、ね、うね神様が一番ですよね大人かわいいところとか、こんなにいじりがいのある人だったんだとか、ね、そうや、その話をしようと思ったけど時間がなくなってきたな、はい、いや本編でまた ね、そうですね、うん、いじりがいがあるでしょ、まもなくやってくる秋、秋はねロマンチックにさせますからね、人をね、また語る季節がやってきますよね、全ては秋から来たで、ね、始まりはいつも秋なんだそうです、そういうことでございます、はい、さあということで次回は9月11日土曜日の午後1時から繰り返しますが、うん、午後1時からの放送ということになりますので、どうぞお見間違い、お見間違いのないようによろしくお願いいたします、はい、そしてメッセージはメール、ファックス、お電話でお寄せください、宛先はホームページでどうぞ確認なさってくださいね、はい、この MBC ラジオの周波数は 1107kHz、1107でございます、はい、どうぞ皆さん生放送はラジオの方で、お楽しみいただきたいと思います、はいはい、ということで来週次回もですね、皆さんメッセージリクエストお待ちしております、どうぞたくさんお寄せくださいませ、それではまた次回お会いしましょう、さよなら、バイバイ、江頭です、